関西のシンガーソングライター吉田裕樹と申します。皆さんよろしくです。そうですね、ほとんど初めましての方がすごく多いと思うんですけど、僕はですね、関西を中心に、シンガーソングライターとして歌って、また全国でもね、いろんな至る場所を歌わせていただいております。このまた9月1日にですね、僕の、セカンドシングル、満たされない三日月っていうのがリリースされますんで、そちらの曲を、お届けしたいと思います。では聴いてください、満たされない三日月。愛されたい誰かのよりも愛してるって伝えたいから、夜空にそっと呟いた満たされない三日月。これからの季節、やはり熱中症対策ということで、皆さんにもいろいろとケアをしていただかなければいけないと思うんですよ。なのでまずこの熱中症、まあ一口に我々よく熱中症って言いますけども、実際熱中症って何なのっていうところなんですが、そうですね、はい、普段体っていうのは汗をかいたりとか、はい、体の表面に、まあ、血液を持ってきて体から熱を発散するような調節機能があるんですけれども、はい、そういったところができなくなるような状況で体に熱がこもってしまう、はい、そういった状況が、まあ、熱中症というふうに一般的に言われています。うん、で、まあ、特に一番最初の症状としては、まあ、喉がすごく渇くとか、喉がすごく渇く、はい、あとは、まあ、大量に汗をかいてたりとか、うん、汗をかく、でちょっとした、まあ、めまいみたいなのがあったりするのが最初の軽度の、症状というふうに言われる。それが軽度なんですね。はい、そうですね、うん、なので、まあ、一番最初に喉が渇いた時には、で汗がすごくかいてる時っていうのは、はい、早く、まあ、水をたくさん取っとくというのがやはり大事だと言われています。
どうです。ようやくゲームを再開して、はい、まあ、サポーターの期待値も高い中でのゲームで、まあ、選手自身もいろいろとトライしなきゃいけないところあったと思います。そうですね、まあ、まあ、下位なんで、まあ、勝ち点は結構詰まってますけど、まあ、相手も甲府やし、まあ、絶対勝ち点3っていうのは必要だったんで、まあ、結構硬いプレーも硬くなるかなと思ったんですけど、まあ、高橋と周があんな感じで点取ってくれたんで、まあ、全体的にはあれですごいリラックスしてできたかなっていう感じです。やはり暑さで少しチームとして、なかなかこうボールがうまく取れなかったりっていう難しさっていうのは後ろから見てもあったんじゃないですか。いや、まあ、前半、まあ、試合1試合通してなんかそんなガツガツ守備してたっていうイメージはあんまり僕の中にはなくて、すごいチャレンジとカバーがしっかりしていい守備ができてたんで、なんか、守備をしててなんか体力を消費してたっていう感じでは今回なかったかなと思います。じゃあもうあともう少し我々としてはじゃあ得点をっていうところで。そうですね、まあ、あの3点目4点目取れたらもっと楽になるゲームやったと思うんですけど、まあ、後ろはとりあえずゼロでやっていかな、夏場のゲームはちょっときつくなるんで、まあ、そこは気をつけてやっていきたいです。そういう意味ではじゃあいいルスタートが切れて。そうですね、もうこのまま連勝していけるように、まあ、ホーム2連戦できるんで頑張っていきたいです。頑張ってください。ありがとうございます。ご自身の出来はいかがでしたか。일단 뭐 수비 수니까 무실점에서 기쁘게 생각하고요. 또 다음 경기를 잘 준비하겠다는 생각을 하고 있습니다. 오늘 90분, 가나리 아츠이 나가는 플레이でしたけれども, 컨디션的には 문제 나갔습니다. 정말 힘들 죽는 줄 알았는데 빨리 적응해 나가겠다고. 다음, 또 홈ですけれども, 이까지스타. 저 전반기에 성적을 만회하기 위해서 지금 이거 첫 승에 만족하지 않고 2연승 할 수 있도록 잘 준비하겠습니다. 먼저 아다스 승리. 네. 뭐 최대限 때 感じですか? 응. 나 効率 良かったかなって. 근데 後ろ 頑張ってくれたんで. 뭐 前半は 良かったですけど, 後半も ちょっと俺と高橋で, 前で 頑張れたら 良かったなと思います. そういう意味ではまだまだ
そうですね、ゴール以外はあんま納得いってないんで、うん、今日次やり返したいんですけど、うん、累積で出れないんで、まあ応援するしかできないですけど、まあ、ただ連戦がこの夏場ありますから、そうですね、一つ開くことでチームの力を、まあ、神戸戦一番多分元気で出ると思うんで、まあ、誰よりも走って貢献したいですけどね。まあ、そしてそのゴールですけれども、うん、まあ、フォワードでの起用ということで当然求められてた仕事です、うん、いや最近なんかゴール取れてたんで、まあ、とりあえず最初1本目はシュートで終わろうと思う、なんかああいういいゴール来てなかったんで、まあ、それが良かったかなと思って。やっぱり自分としてもイメージ通りの、いやイメージはちゃんとトラップを、うん、何これで落として巻いて打つ感じだったんですけど、まあ、浮いてもったんでそのまま打っちゃえみたいな感じでまあけどシュートまでの形はあのイメージ通りやったんで、まあ、それは良かったかなと思います。まあ、まだまだ頑張ろうとか、うん、上位に進出していくために勝ち点が必要なんで、うん、まあ全然一勝しただけなんで全然、まあ、意味はありますけど、うん、そんなに状況は変わってないんで、まあ、俺が連戦連勝していってどんどんもっと上に行きたいですけどね。そのためにも走り回って、そうですね、今日も高橋と2人で楽しかったんで、まあ、楽しくやっていこうかなと思います。ありがとうございます。